どうも、コマです。すいません、今回は謝罪から始めさせてください。前回パート5の動画ですけど、僕の存在が消えてました。VTuber としてあるまじき動画になってしまいました。まあ正直僕はそっちの方が見やすいんじゃないと思ったけどね。まあ前回ね、ちょっとコマさんいなかったんで、今回はね、その前回分頑張ろうと思ってね、今回これぐらいの大きさでね、実況プレイしていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。嘘です。ゆりちゃん、自分の趣味をゾンビに押し付けてへん？てか、ゆりちゃんがゾンビ作ってんのか。セーブしたんやけど。うわぁ、イラストまである 右のやつが意外と可愛い顔してたな。こんにちは。こんにちは。喋ったー。ソラ&ミンジー。どうもどうも。あなたは誰推し？僕は小宮加歩ちゃんが推しですね。推し？どういうこと？アイドルを知らないの？嘘。ほんと信じらんない。記憶がなくなっちゃって。他に忘れるものがあるでしょう？ということや。そうそう、忘れちゃダメ。ところで、ここで何してるの？スケルトンたちに抱き枕を奪われちゃって、取り返す方法を考えたのは悪いやつらめ。悪いやつら、忘れるやつは絶対取り返す。抱き枕って？ああ、だって本当に何もしない一般人はね、とにかく向こうに逃げていったんだけど、追いかけていけないの。追いかけていけないの？何、足悪いんですか？右のやつは絶対足遅いと思うけどね。罠があるから。私たちはジャンプできないから、下るのはできるけど上がれないのよ。へえ、だいぶきつい人生送ってそうやな。もう下っていく人生なんやろな、こいつら。上に這い上がることできんやろな。だから地下に生活してんやろな、こいつ。地下墓地やからな、ここ。ジャンプができない？まあリアルに考えて、人間はあんまジャンプできひん生き物やけどな。本当に？本当本当。うわあ、煽った主人公。もうこの顔ですよ。この指ですよ。これができないの？うわあ、どうやってやったの？うわ、素直でよかった、こいつら。普通の人やったら嫉妬で怒り狂うからね。すごいすごい。こんなにジャンプの上手い人を初めて見た。ちょっと手を貸してほしいな。足じゃなくて手でいいんですか？貸して貸して。わかった、探してみるね。ゾンビ ゾンビやのに普通に喋っちゃっていいんやな。スピーカー。あ、ごめん、消しちゃった。ごめんなさい、ごめんなさい。アイドルもゾンビだよな、後ろのなんかタオルとか見る感じ。アイドルのリアルイベントとか行ったことないわ。なんかスピーカーの音うるさいな。オートセーブか。抱き枕すぐ右にあるやん。このゲームなんかサブイベントがすぐ近くにあるから、めっちゃありがたいね。予想、このスイッチを押したら左のなんか銅像が火を吹きます。ほらね、分かってんだよな。盗賊の靴でトラップを作動させない。さらに翼のついた靴で空中浮けるようにしましょう。浮いてへんけどな。はい、トラップ作動しへんの強いな。これ買っといてよかったわ。はい、当たらないんだよな。うわ、いっぱいいる。敵出てくるんかいっていうね。でもあいつら一気に畳みかけたらいける気すんな。はい、やるな、こいつは。近づけ、近づけ、近づけ、近づけ。オッケー、ナイス。抱き枕ゲット。ゆりの日記。ゆりちゃんは誰推しな？ゾンビたちがアイドルグッズを汚すのをこれ以上見ていられない。あんなに汚くて臭い奴らが私のアイドルを好きなので、彼らに対する冒涜だ。でも、アイドル自身はゾンビなんじゃないの？違うんかな？ゆりちゃん、急に俗物的になっちゃったね。なんか、進んじゃったけど、一回戻りましょう。ちょっと待って、これ今思ったら水中やん。お久しぶりの水着が登場しました。皆さん、見てみて。あー、かわいい。やっぱアイドルをすく水なんだよな。なんか売ってきたわ、あいつ。そうやって私のすく水を燃やす気やな。ドン引きやわ。はい。水中で私に勝てると思うのやろ。おー、ほら、もう死体が転がってるから、こいつら毒で死んでるから。もうこいつらにとっては、あれはね、災害やろうね。急に足元の水が毒化してるんやからな。あー、地下墓地のトイレの鍵。鍵が必要なのか。よいしょ、よいしょ。
はい、タオル持ってきたよ。ちょっと私すくめずになっちゃったけど、どう？感想は見つけたよ。よくし、握手会に間に合いそうね。うん、早く行こう。うん、行こう、ミンジ。お礼は？そういうところはザイドロドルトトトトト。そんな、さよなら。ソラ&ミンジ、あなたのことは忘れない。なんでや。なんでこんなことあったんや。大変な思いをして持ってきたのにお礼の一言もないなんて、違う違う。その感想を言うの遅い。もう次のイベント行っちゃってるんや、主人公。爆発についての感想よ。あ、これ異物なんや、カチューシャ。あなたの魅力を見せつけましょう。あ、購入価格マイナス20。あ、結構ね、金集めにくいゲームやから、ありがたいっちゃありがたいね。なんか主人公ずれてんねんな。ちょっと待って、スピーカーうるさいから消せるよね、これで。あ、消したかったんだよな。うるさかったんだよな。はい、トイレ入りまーす。なんでトイレに敵がいんねん。どうした？ゲイ。ギャラリーと、トイレとペーパー。大したのなかったな。よしよし、じゃあ、先進みましょうか。ざまー。泣き叫ぶ声が聞こえるわ、幽霊の。幽霊のくせに叫んでんじゃねえよって思うけどね。はいはいはい。いや、基本暗いところ多いから、なんか分かりにくいマップやね。こんにちは、また会ったね。どうして私の警告を聞かないんだ？だってここに魔王の義僕がいるみたいなんだもん。ここには魔王の義僕はいないと言ったはずだ。なんだか魔王の義僕特有の気っていうか匂いっていうか、そういうのがあるの。まさか私が匂うという意味か、私から腐った匂いがするということか、もしかしてゾンビなんか、ゆりちゃん。落ち着いて、本当に匂いがするわけじゃなくて、そういう感じがするってことよ。ここにはスケルトンやゾンビはたくさんいるけど、不思議なことに実際には匂わないのよね。あ、そうなんや。とにかく命が惜しいなら今すぐ立ち去ることだ。でも今回もモヤモヤした姿だし、通り過ぎればいいんじゃない？一般人で丸林、私がそんな準備をしていないと思っているのか、来い！戦うんか？わーお。結局邪魔者召喚するだけかい。でもこれ、あれやね、幽霊に挟まれてるの結構きついかもね。私の言うことを聞いていれば、命だけは助かったもの。はぁ、この程度で、コボランさんを止められると思っているのか、いただき、はい。こっちには千本桜があるんですよ。いただただ。攻撃を受けてるだけで敵にダメージ与えていくからね。はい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 、はい、さあ無双状態を、真相真相、買い替えても使おう。ハム食べちゃおう。はい、くらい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 、たたた、ハム食べちゃおう。ゴリ押し殺し、私がゴーストバスターコモラちゃんや。はい、めっちゃ考えなしにやっちゃってんな。もうなんか1時間ちょっとやってるから若干疲れてる部分ある。結構探索きついんですよね。なんか明らかにね、おお、セーブポイントきた。このステージ入ってから難しくなった気するわ。魔法の盾、あ、敵の攻撃を魔力に変換します。へえ、ウサラビさんが解雇されるかもしれんやん。あ、魔法戦士のグローブいいな。攻撃値魔力回復プラス1。ウサラビさんで装備枠使ってんの結構もったいないねんな。剣と盾を装備してる状態で魔力回復するのが結構いいから、これ戦闘中につけてんのありやな。買っちゃおう。よし、やっと戻れるわ。スワルビーちゃん、待たせたね。モノワールドにポータルなかったから全然来れへんだわ。これ、頼まれていたものです。感謝する。人間、もっと強い武器作る。ありがとうございます。作るだけで満足やねんな。作ったものくれんねやろ。完成だ。新しい武器を売る。お金取るんですか？私にくれるんじゃなかったんですか？そんなこと言ってない。必要なら買え、人間。じゃあ下取りしてくれんねやんな、さっき渡した武器を。バッテリーとスレッジハンマー。
サルビーちゃん、サンダーハンマー非常に遅い。攻撃スピード遅い武器あんま好きじゃないねんけど。そんなに強くなってへんで。ねえ、下これスレちゃうもんやろ。これが強化されたらサンダーハンマーになったんやろ。これだってこれ物理15やろ。こっち物理5で電気8やで。合計しても威力下がってますから。どういうことですか、サルビーちゃん。マジで電気くっつけただけやんけ。こっから電気が有用になるってことなんか。一応買っとくか、イベントやったし。いや、でもなんかひどい話やね。こっちが全部用意したのに、割引とか一切してくれへんねんな。はい、買いました。くらえよ、サルビー。あー、振りが遅い。よし、じゃあ今回このようにしようかな。じゃあ次回は、よし。じゃあね、とりあえず先進む前にちょっと探索不足なところあるんで、そこ探索してから先進もうかと思います。まあ特に何もなければ、カットかな。サンダーハンマーの威力を見せてくれ、小村ちゃん。あー、トロが出た。向こうの射程あるのね。はい。いいよ、この20ダメージ。はい、ナイス。透明化からのサンダーハンマー強いんちゃう？はい。この一撃を。うわー、見てください。この下半身をなくなったゾンビ。この哀れのゾンビに、鉄槌を下すんですよね。気持ちいい。はい。あ、残念。このね、デブも一撃。この強力な武器をね、扱えるコモラちゃんがすごいよね。コモラちゃんじゃなかった、主人公ちゃんがすごいよね。このゲーム、鍵の変わってる動画の鍵すぐ近くに落ちてるから楽やね。わかりやすい。発射体スピード減少。なんじゃそれ。発動範囲内の発射体のスピードゆっくりします。弓矢大佐とかがそんないらんよな。日記8。崇拝対象を私にするのに失敗した。その代わり、得体の知れない、偶像アイドルだな。を崇拝している。偶像をしきりに褒めている。これは、あれかな、黒幕がユリちゃんを実験体にしてるってことかな。黒幕、おそらくベアトリスちゃんがユリちゃんを何か崇拝するものっていう実験体にしてるんかな。いや、いるんかい。そんな、透明か。私も透明になりました。ーい、あらな、ウサラビさんが邪魔やわ。ウサラビさんがいるせいで僕の透明化が意味なくなってる。背後からズドンよ。はい。たとえ幽霊といえどもサンダーハンマーには歯向かえない。魔法の弓、弓矢すらまともに使ってへんのに魔法の弓出てきたで。あ、防御無視ってそういうことね。盾とかはもう貫通するんか、防御無視の武器は。あー、なるほど。じゃあ骸骨の盾持ちは防御無視武器で対処できたんか。気づかへんとは。前回のテストを教訓に崇拝の感情を入れてみようと思う。私が崇拝と対象になれば実験体を簡単に制御できるはずだ。はいはい。ああ、さっきの日記の前のページね。崇拝の感情を入れようとして自分に崇拝させようとしたらアイドルの方に崇拝してしまったって感じやろうな。これはどこや。真ん中の的に何とかして当てたんかのかな。なんか魔法でいけるか。今持ってる魔法じゃ無理やな。なんか敵を連結させてダメージ与える魔法があったらいけそうな気すんねんけどな。そういうのも持ってへんからな。また覚えとこう。よし、そしたら先進もうと思います。多分ボス戦に入ると思うけどな。ボス戦やね。もう見た感じ、マップが。ゆりちゃん、その素顔を見せてくれよ。あれほど警告したのに結局私の安息の場所まで来てしまったのだな。一般人にしてはなかなかやるな。ここに住んでるの？そうだ、ここは誰にも言えない私の秘密の安息の場所なのだ。じゃあこの近くにいるんだね。これならそのモヤモヤやめてくれない？目がクラクラするの。そんな視覚効果あるんか。あ、やめてくれるんや。浮いてる。あら、かわいい。やっとはっきり見えた。こんなにかわいいのにどうして顔を隠してたの？その頬の傷がちょっと気になってる。お年頃なのかな。お前のような一般人におだてられても意味のないことだ。だって本当なんだもん。
それに顔をわざわざ隠していたわけじゃなく、投影魔法の特性上仕方ないだ、決して恥ずかしいからではない。はあ、とにかく私の姿がお前の最後の記憶になる。死ねえ。なんでそんな主人公ちゃんを恨んでるんや。しゃあない。こっちはね、ちょっと最近新しい武器手に入れたから使ってみたいんですよ、サンダーハンマー。うわナイスダメージ、これが20よ。ゆりちゃん弱くねえと思ったけど、ちょっとねえそれ。あー怖っ。よし、透明化しよう。見えてへん、私のことが見えへん。私の方が魔法スキルあるんじゃない、ゆりちゃん。ちょっと待てよ、これは透明化どんどん有効活用した方がいいかもしれんな。ベストフレンドに包丁でちょっと MP を回復させます。超濃すぎて使わせていただくわ。サラビさん回復させてくれ。いいよ。で回復したら、はい、やっぱこのゲームなんかショートカットで武器を変える方法あったらいいんだけどな。余裕よ、無傷で倒したわ。さあこっからはね、大ゲートあるよな。わー成長したけど、僕に言わせてもらうとそれは対価ですよ。イギリちゃん可愛くなくなってどうすんの、女の子が。いたたたた、はい、いいよ。ちょっと回復欲しいな。うわゾンビできてるやん。年取ることがねプラスだと思うなよ。幼児が小さいからそう思いがちやけどね、めっちゃ敵でいくねんけど。こわっ、サラビさん助けて。僕サラビさんいいとあかんねん。さあ透明化スカッと、ナイス。これがサンダーハンマーの一撃よ。おお、なるほど、死体吸収持ってるんかあいつ。やるな、ちゃんと自分の特性を理解しとんな。敵を倒せるサラビさんいじめることに必死よ、こっちは。ほら振り上げるのが遅いんですよ、ハンマー。ね、一列敵が二人組になった時がめんどくさいんですよね。攻撃当たらへんし、やっぱ振り長いのめっちゃ不利やな、このゲーム。振りだけにね。うわめっちゃ回復される、それあかんねんな。遠い遠い遠い、こっちこっち来て。ゆりちゃんゆりちゃん、その子いいのに両手から出さないと聞いてへんよ。死にました。はい、弓はぐらい。遠距離対決。どっちが遠距離攻撃のセンスあるかな。超サラビさん邪魔。よし、勝負や、ゆりちゃん。ここに来てね、弓矢が大活躍するんですよ。遠距離対決。これで上に行ったら、剣を使って。はい、起きる。回転切るよ。暗いな。これで向こうに消えるから、距離が出たら弓矢を撃つっていうね。この戦法が第一。解けろ。よし、いいよ。これね、結構、このゲームね、魔法攻撃によって栄翔時間が違ったりするんですよね。弓矢は栄翔時間長いから使うと気をつけながらな。はい。狙い撃つで。いいよ。はい、魔法。暗いな。たたたたたた、あぶねえ、たたたた。オッケーオッケーオッケー。痛み分けやな。でこっから敵の動きが遅くなるから、せっかくはソラルビーちゃんと作ってくれたサンダーハンマー使いたいんですよね。多分サンダーハンマー一番効果使いどころやろ。あー怖い、当たっちゃうんだよな。落ちちゃった。はい、よし、ナイス回避。オーラ暗いな。そうね、細り切ったウエストにねサンダーハンマーぶち上げてありますよ。これが究極の腹パン。オッケー、であと一撃が食らわしたらね、敵がモンスター召喚してくるんですよね。はい、たたたたたた、このモンスター召喚で敵は回復しようとするから全滅させたい。はい、オッケー。まあこっちはね、向こうの盾をね無視してくれるできるから。はい、もう一発来いよ。はい、ナイス。ここで回転切りを使う。はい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 、はいよー。あー、ちょっと回復させられたわ。ちょっと処理するのが遅かった。はい、もう一発。死にやすい、痛い痛いですね、それ。ちょっときつい、めっちゃ火炎ダメージあるやん。ここに来て普通に回復アイテムを使うっていうね、
今までこんなボス戦とかで使ってこへんだろう。いやーうめうめ、リンゴうめ、ニンジン食っちゃおう。オッケーオッケー、やってくれるや。意外と敵が炎攻撃やから炎対策の装備持ってきた方がええんやろうな。どれや、それか。はい、あちょちょちょ、1いきくらしゃる、腹パンよ。痛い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 、暗い。おお、召喚しやがった。ちょっと待ってや。あー、ここまで来ると敵を召喚しながら魔法打ってくるんか。もう打ってこうへんか。ちょっと待って、この配置やばい。この配置はちょっとやらしすぎる。こういうことよね。あー、顔されたはい、ここから一撃。よし、ナイス。もう右上のやつは時間的に多分倒せへんから、とりあえずこの目の前のやつだけでも倒したいと思いたいんやけどな。回復しやがったわ。言うほど回復しへんな。はい、まあ、この一撃で今考えるからね。それ打ち方が今ちょっと分からへん。ロークめっちゃ来るんやけど。おー、楽だいな。回復する必要なかったわ。オッケー、ごめんね、ゆりちゃん。わー、ゆりちゃん。ひー、すみません。え、全然、なんか、恨み合う関係じゃなかったやん。分かり合えたよ。ゆりのドクロ。それ拾っちゃうの？それ生物？異物？弱な気が渦巻いています。最大魔力プラス10。ありがたいけど、持ち歩きたくないわ。ゆりの杖。はあ、ごめんね、ゆりちゃん。僕、ゆりちゃんの意志継いでいくわ。魔力の流れが感じられます。呪文ダメージ、魔力持続回復、強っ。本格的にウサラベさんがリストラされてしまう。こんなん普通に殴る武器なんやな。ゆりちゃんがアイドルオタクの一面全然見れへんだな。めっちゃ悲しいんだやんけ。これも全部ベアトリスのせいか。あー、つら、めっちゃ悲しい戦いやったわ。あー、死んでから分かるんか、こういう一面があったって知ってたけど。ごめん、ゆりちゃん。なんか拾った。魔力ポーション。このアイドルたちに会えへんの？嘘、終わり？これで。これでゆりちゃん関係終わり？めっちゃ悲しいねんけど。ベアトリスさんよ、どういうことや？これマップどうなってる今。ゆりちゃんかも、地下墓地編終わりですか？つら、出てこいベアトリス、説明しろ説明。